コスパフォのお時間です。ご紹介しましょう。コスプレイヤーウィンドチャイム、作品はウィンドブローカーさくらはるか。これは喧嘩しか取り柄のない土底辺の嫌われ者が町の英雄になる物語だ。今のうち言わんとうちそうそう出発時間やね。それ思いますが2